ンさん、あなたの中堅ラッシュです。というわけで今日も、猫ちゃんとほのぼのフィッシングやっていきたいと思うんですが、前回はですね、新しいボートを手に入れたラッシーさんなんですけども、今回はこのね、タイガーシャークというね、大きめのラージフィッシュをね、釣っていくのを目標に、したいと思っております。まあ、割とサクッと釣れるんじゃないか説ありますけれどもね。うん、結構ね、いる場所は大体分かってんです。なんとなくですけども、なんとなく分かってるんですよね。とりあえず、覗いてみましょう。まずね、場所を特定するのが大事ですからね。うん。OK。というわけで、まずこれをつけて、ポンと投げていきます。さあ、タイガーシャークはね、結構大きめのクジラみたいな、クジラみたいな、シャークとは名ばかりのクジラみたいなね、やつなんですけど、この深いところにいるかな？いや、いないな。ちょっと待ってよ。あ、そういえばこいつもうまく釣れなかったんだよね、前回。あ、なんか違うの釣れちゃいました。あ、いたいたいた、こいつだ。食った。餌を、オッケー。餌をくっつけさえすれば、これちょうどこの今、ボートの真下ぐらいにね、いるので、一旦ボムで守りつつ、フックをつけて、投げていけば、まあ、釣れるんじゃないかなと思いますよ。さあ、行きましょう。結構、深場まで、やばいやばいやばい、そこで使っちゃうとちょっとやばいな。結構ね、いるんですよね。食いしん坊さんたちがいるんです。今いたよ、今いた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 よ、今いたよ。なんでお前、あ、そう、やべ、ベイトバー、ベイトガードさっき外したんだった。あの、前回。このちっちゃいやつ釣らなきゃいけなかったからね。ちくしょー、ちょ、ベイトガードつけていきましょう。あ、なんかすごい増えてますね。あ、増えてないか。これだ。オッケー。フリックついてるもんね。よしよし、ちょっと待って、ちょっと待ってよ。ちょっと待ってよ。じゃあ餌をもう一回。これでちびっこちゃんたちは、見向きもしなくなるので、中くらいのね、魚を釣って餌にしていきたいんですけど、中くらいちゃんがいないですね、なかなかね。はい、オッケーでーす。じゃあちょっと投げていきましょう。レッツゴー！あ、やべ！ちょっと投げんの失敗した。投げんの失敗したけど、これでは届くかもしれんな、もしかして。この下、あ、届かねえか。ちょっと、投げるのに失敗しましたね、ラッシーさんは。うわー、あ、このまま投げられそう。このままちょっとこれで、よし、ドーン、オッケー、今度は大丈夫でしょうということで、さあ、よしよしよし、こいつはなんとか、あー、ちょっと痛かったですね、今ドーンっていっちゃいましたけど、ここの上らへんにいるんで、やばいな、これ邪魔なやつが結構いるね、邪魔なやつが。オッケー、ここをなんとかかいくぐっていきたいところ。かいくぐって、どこにいんの。いやー、違うの釣れちゃったよ。ちきしょう、腹立つ。何このハゼのでっかいやつみたいなやつ。うわー、しかも結構強い、結構強いっていうか、かなり強い。これ釣れない可能性ある、釣れない可能性あるぐらい。あー、来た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 、諦めましたね、どうやら。ちょっとこのままこいつをちょっと引っ張っていって、ちょっと待って、まあ、釣っちゃいましょうか、とりあえずね。はい、来ました。自分から上がってきましたね。よしよしよし、オッケー。これちょっと待って、今思ったんだけど、でっかい餌よりさ、ちっちゃい餌の方が食いに来るよね。これ中くらいの餌で釣れんじゃない説ある。中くらいの餌っていうか、ちっちゃい餌で釣れんじゃない説あるんだけど、ちょっと実験していい？ちょっと実験していい？あれ？ちょっと待ってよ。これでさ、さっきなんとなくだけど、ラッシーさんの感じで言うと、こうフックつけるとちょっと高いから、これぐらいの中くらいの餌で、中くらいじゃなくてちっちゃい餌で、やった時はすごい寄ってきたんだよね、あいつ。あの、タイガーフィッシュ、タイガーシャーク。ちょっと待てよ、この辺にいるはずなんだよね。ほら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 、こいつ、あ、逃げた。なんか、なんか寄ってくる。あ、ほらほら、でもほらね、噛んだでしょ、今噛んだでしょ。さっきさ、大きい餌の時全然寄ってこなかったんだよね、なんか逃げ惑ってて。そうじゃなかった？ちょっともう一回やってみる。こいつ結局さ、フックをつけてないと釣れないから、フックさえつけてれば餌がそのサイズじゃなくても釣れる説ない。ちょっとやってみようか、お金もったいないけど。よいしょ、やってみないと分かんないから。
さ、このフックがついてるから餌がそのサイズじゃなかったとしても釣れる説あると思うんだよな、ラッシーさんは。さあどこにいる、タイガー、タイガー、タイガーフィッシュ、あ、いたいたいた、よし来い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 、こっちだ、こっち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 来い、ほら、あ、ダメか、ダメか、やっぱそうか、ダメなんだ。いやでもなんか中くらいの餌の時寄りつかないんだよねこいつ。よし、じゃあちょっとフックつけてでっかい餌で釣っていきましょう。いやー難しいな、なかなかサクッと釣れると思ったんだけど結構難しかったですね。さあ、この辺にいるはずなんですけどね、なんか食いしん坊が来ちゃったけど、オッケーオッケー、これはなんとかするして、あーやばいやばいやばい、あーちっきしょー、逃げた、うーわー、今まさかのボムいらなかった説。あ、ちょっと待って、夜になりましたよ、夜の世界になっちまった。ちょっとこれは今回、魚、別の魚を釣っていくことになりそうです。そうか、夜の世界になっちゃったかね。どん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 、ほらみんな魚が帰っていくからね、これね、夜の世界は、夜の世界は全然ね、ほらほら別の魚がこうやってね出てくるんですね。なのでちょっとじゃあ今回はタイガーフィッシュ釣りたかったけど夜の世界の魚をね釣っていきたいと思います。さあまずはこの元気なこいつを釣っていきましょう。ほいほい、こっちで、ほら、こっちこっちこっち、来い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 、ほら全然来た来た、あい来たー、よっしゃー、夜の世界の魚すごいいっぱいある。ライトが出てこないね、ライト欲しいんだよな。ライトどうしたら出てくるんだろう、もうちょっとロッドを解放していかないと出てこないのかな。さあちょっと他にもね夜の世界の魚がいないかどうか、見ていきたいと思うんですけど、真っ暗で何も見えねえ、真っ暗で何も見えないな本当に。あれなんか誰もいないんだけど、こいつか、こいつはね、あ、マスタードフィッシュが釣れましたね。おっと、なんかいましたよ今。さあここになんかいました、お、あれ切れた切れた、ちょっと待って、この辺に、あ、なんかエイリアンみたいな魚がいるね。ちょっと待って、どこに何がいるのかちょっと全然わかんねえな。いやこれ欲しいですね、これ。あと3、あと3なんだけどな、魚群探知機。うん、なかなか、あ、なんか新しい魚がいると思ったらもう朝になってる、嘘でしょ嘘でしょ、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、こいつを餌にあれを釣りたいんだけど新しい魚がもういないんだよ、くっそ腹立つな。夜短け夜めっちゃ短かったね。よいしょ、まあでも夜にしか釣れない魚とかも結構いるんで、まあ、その辺をなかなかねコンプリートしていくのが難しいゲームですよね、このゲームは。 OK、 ちょっとじゃあちょっともう一回、タイガーシャークのフィッシングに戻りましょう。とはいえもうね、なんだ、ビッグフックを、ゲットするための予算がねないので、これラストチャンスみたいな感じになってきてますけどね、よいしょ、行きましょう、レッツゴー。さあ今回は釣り上げたいところなんですけど、どうでしょうね、まあ、この辺でちょっと下の辺、この辺ですかね、この辺でちょっと一回ポンってね、なった、わー、ちょっといっぱい帽子あるな、帽子めっちゃ欲しいけど、帽子めちゃ欲しいけど、一旦諦めの、ここでポンしたい、オッケー、来た、これで、やばい、お前じゃないんだ、お前じゃないんだ、ダメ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 、さあ、どこにいる、どこにいる、どこにいる、いないの、え、いないの、なんでいないの、そうか、復活したから場所が変わってるのか、そういうことをやってくれんのかよ、きっつ、きっついね、これフックもうなくなっちゃったのかな、フック上げたから、嘘でしょ、きつい。そうだそうだ、思い出したわラッシーさん、あのさ、今この左下のアップグレードの項目見てほしいんだけど、同じやつつけれるんだった、今ね、ライン
を強化するやつを、重ね付けしました。これで多分、糸が強くなってるので、さっきみたいにはならない。よしよし、来た。さっきみたいにはならないで釣れるんじゃないかなと思ってるんだけど、ほら、結構さっきよりもさ、糸が赤くなる、数っていうか、なんだ、回数が、なんて言えばいいのあれ。赤くなる率が低くなってるでしょすごい難しい、これ。ラッシーさんみたいに、これ、マシンガントークしてると急に出てこない言葉だよね。よし。分かった。タイガちゃん、分かったよ。もういい。さっきもやったから、そのシーンね。いつもより多く回ってるやつでしょ。ね、それ分かってるんだ。落ち着こう。おし。でもほら、これいけそうじゃないこれ。かなり踏ん張ってますよ、糸の方が。来た。来たんじゃないですか、これ。今釣れそうなのに。なんで結構潜んね。でもこれ釣れる感じ、すごいしてたよ、釣れる感じ。来てる。ちょっとこれもう一回弱って上に上がってきたタイミングで釣るんじゃない。来た。来い。よっしゃー、来たー、やったー、やりました。そうでしたね。正解は、このアップグレードの重ね付けということでしたね。なるほど。いやー、解決。よかった。オッケー。じゃあちょっとこれ、売って最後ね、終わりにしたいと思います。お金もだいぶなくなっちゃいましたからね。いろいろ、あれ使ったんで。フックね。はい、というわけで、売りますよ。せーので、ドン！おー！めっちゃ金持ち。よし。じゃあちょっと、次回はね、また新しい魚釣っていきたいと思いますので、ぜひね、また見ていただければと思います。というわけで、今日はこの辺にしましょう。